おっとここは右側伊藤慎太郎選手もくろ、藤倉選手の方はズガドン GX のハイパーレアっぽいですかね。はい、はい、おっとこれはジュナイファー GX が弱点を突かれるというマッチアップになります。そうですね、腹が入ってますね。はい、ジグザグを使っていればカットお願いします。7枚引けるカードが増えると、はい、まあ、GX 使ってる状態だと白のよりも引ける枚数が多いんですけれども、 GX は使ってないと白のより引く枚数が少ないということで、はいはい、先行下記はできなかった感じですけれども、はい、伊藤慎太郎選手にバーンがいきます。先行痛めで腹を打たなきゃいけないというのは少し苦しそうな立ち上がりに見えますね。はい、腹結構面白いですね。もう高校でバーストジックスを使う前提で腹が入ってると。3枚3枚先行は藤倉選手でしたけれども、あまりいい立ち上がりには見えないので、時間をスタートしてほしいです。右上のハイパーボール、そうですね、25分が止まってますかね。はい、はい、ありがとうございます。ちょっと時間が今スタート遅れましたので、実際にはもう少し早く終わると思います。はい、このままだと可愛い顔のモクロが弱点つかれて吹き飛びそうなので、ベンチに別なモクロをさせてそうですね、別のポケモンを出していく必要があると。ここはカプティデフ GX ワンダータッチからサポートを持ってくると。はい、今コメントにありましたけれど、ベベのアイオープナーの方ですね、サイドを見える方なんですけれども、これはなんと今回の、チャンピオンズリーグ2019東京で対戦1回したらもらえるというカードです。おっと水五郎が出てきましたね。水五郎に、はい、ラクラージまで進化できると特性で、はい、マゾラク GX の取引と似てるんですけれども、はい、1枚トラッシュで3枚ドローですかね、確かパワードローすごいですね、はい、できるので、はい、しかも超ブーストエネルギーがついてますね、はい、超ブーストエネルギーは2進化のポケモンが3匹立つと、はい、何でもエネルギー4個分になるという効果を持ったエネルギーです。また伊藤慎太郎選手はすごくトリッキーなデッキ、これそうですね、普通に考えると草タイプ、炎タイプに対して苦しいんですけれども、はい、それに対して強い、はい、3つタイプのラグラージが入ってるですね、はい、超ブーストエネルギーは、2進化のポケモンが3体いる状態になると一番効果を発揮しますので、ラグラージンになりつつジュナイパーがあと2体立つという状況をできれば作りたいというように見受けられます。そうですね、ラグラージンに超ブーストエネルギーが発動している状態の場合はエネルギー4個分になりますので、80プラス、このポケモンについているエネルギーの数かける20なので、はい、160ダメージが出ると、はい、弱点について図画ドン見れますし、アーゴヨンも倒せるダメージが出る。素晴らしいですね。今回の環境に一定数図画ドンと、はい、マグカルコ GX など、炎もいると踏んで、はい、しっかりミスタイプにしつつ、しかも、特性によってカードも引けますから、はい、ゾロワーク的な感じで動けると。いやこの対応を持ってきたのは素晴らしいですね。ただ、不思議な雨で進化することを考える。天下が5枚ですか。5枚です。5枚か。そうですね、どうやって進化するかがポイントですね。普通に進化していくのか不思議な雨で一気に進化するのか、はい、いずれにせよそこのプランをしっかり立てていかなければいけないですね。はい、で左のプレイヤーがジグザグを使ってサイド取りました。ルバンが変わって伊藤慎太選手ハイパーボールでラグラージを持ってきましたね。あとは手札に不思議な雨があるかどうかですけども、ありますね。ありました。これでシロナを使って手札を、はい、増やしていきつつアローラロコも出しましたので、アローラ急行200戦進化次の番にして不思議な目をまた持ってくるという動きもできたりしますね。そうですね、ただ、ジュナイパーが、ハイパーボールのコストして1枚落ちたので、はい、どこまで残りが残っていて揃えられるかというのが少し気になりますね。なるほど。さあ来ました、パワードロー1枚トラッシュで3枚、はい、引いてくるということで、まあ、ドロワークの取引よりも強いですね、はい、タイマーボールトラッシュしてきました。1枚もらいます。あ、ここは番を終わりましたね。さあ面白いですね、今日はもうグランブルがいたり
ラグラージュジュナイパーがいたりと、このラグラージュの採用は強いですね、はい、ただ、まあ、非 GX ということで HP がそこまで多くないので、160あります、結構高いですね。ただ160まであるの絶妙に素晴らしいですね、はい、150だとズガドーンの、ズガドーンの3エネルギーで3エネルギーだったんですけど、はい、これが10高いことに4エネルギーになるの で、ね、はい、この10非常に強いですね。7枚、はい、いやラグラージ強いな、これは。さあ最初は炎タイプでジュナイパーが倒されていて結構きついマッチアップかと思ったんですけど、全く分かりません、この展開。そうですね、あと、はい、アーゴ4を持ってきたっぽいですね、はい、ミステリートレジャーでアーゴ4を持ってきて進化ですかね、進化、はい、さあ特性が使えそうですけれど、はいはい、炎エネルギーがまだ落ちてないかな、落ちました。はい、ダート戦車を2回使っていきます。いやこのダート戦車強いですね。そうですね、ダート戦車、はい、3連続エネルギーをトラッシュしたっていうのも強いんですけれども、はい、これだけ山を圧縮すると中盤から後半でビーストリングを持ってこれる可能性が、そうですね、引きやすくなりますね、はい、グッと上がるので、はい、さあここでちょっと悩んでますね、悩んでますね、今までのダート自転車とヒートファクトリーを、ロストゾーンですね、はい、はい、ロストゾーンに送ったと、はい、なるほど、ちょっと分かりにくいですすいません、いや大丈夫です、はい、ヒートファクトリーをロストゾーンに置く場所がしょうがないんで、ロスヒートファクトリーをロストにする選択肢というのはすごく難しいですけども、結構いいカードがもう一枚なったかもしれませんね、はいはい、さあここで、技を使って、はい、1エネルギートラッシュなので弱点で100ダメージ で、はい、そうですね、さあここで怖いのは今かなり山を圧縮しましたので、ラグラージュを出して倒した場合にビーストリングでエネルギー加速して、次ラグラージュが倒されてしまうことですね。おっと、ここはラグラージュ大事にしに来ましたね、はい、ここはアロロコンを1回出していくと、まあ、エース、不思議な道に、はい、さらに、あ、間違えた、あ、何か間違えてるですね、いや、まあ、そんなに大きいミスじゃないか、いいか、まあ、エースであるもしかすると先にパワードローをして使ってから、はい、引いたカードを見てから引いてくる2枚を選ぶという判断だったかもしれません、取ってきて、取って殴られて負け、負けじゃん、どうしよう、このままいくと負けるな、さあここちょっと少し取って取られて取って死んで取られ、うーん、ダメか、あー、まあ余裕あるか、さあここで余裕あるからゆっくり考えるべきで、独白が始まりました。ちょっと手札見ますね、まあ、この方配信じゃないところとかでも見たりもしてるんですけども、はい、配信で意識してるから多分こういう方な感じがしますね、はい、返して打って打たれて、さあ次の次の次まで考えてるようです、はい、で返されるかなぐらいかな、返されたら負けかな、うん、まあしょうがないかな、そこまでいったら何かを決めたようです。でですね、さあこだわり八巻とさあ動きます、何を持ってくるかを決めるためにさっきのことまで検討したと、うん、さあ伊藤選手、昨年2018年度チャンピオンシップポイント、最もポイントを稼いだ、はい、お願いします、上昇の男です。3枚、3枚引きます、パワードロー特製、いやこれが強いんですよね、ね、カウンターゲイン、あー、カウンターゲイン来ました、カウンターゲイン入ってますね、はい、まあおそらくラグラージュを大事にしてくるので、はい、まあ、カウンターゲインか祭りかどっちかのプランかなと思ったんですけども、ここはカウンターゲインでした。カウンターゲインは相手がサイドの枚数が自分より少ないときに、はい、無償化エネルギー1個分少なく技が打てると、いやー、はい、今の GX 技強いですね。相手がウルトラビーストだった場合に倒すことができる GX 技なんですけども、はい、フェアリーエネルギーからのカウンターゲインで見事に対応しましたね。これによって裏のラグラージュを残しつつ、戦っていけるんですけれども、
おそらく今あの伊藤慎太郎選手側が考えた負け筋は、はい、場にすでに GX ポケモンが2体出ていますので、はい、このターン藤倉選手が、アローラ球根 GX、カプテテフ GX のどちらかを倒し、次のターンもう一度その残った片方を倒すと、はい、マキドですね。そうなんです、はい、というところの負け筋についておそらく考えていたというところ、はい、この場にビーストリング使いたいですよね。そうですね。さあビーストリングが使えると、はい、白、はい、あ白なのでここの6枚ドローの結果次第ですかね。結構、ダート自転車が3回打って山は少し削ってある状態なので、はい、可能性はかなり上がっているかと思いますが、ここの6枚の中にリスリングがあるかどうか非常に重要な、ね、はい、はい、ヒートファクトリーもないのでここで本当に引きたいという場面ですが、どうでしょうこの表情、はい、青より進化します。ビーストリングなければズガドン GX がビックリヘッドを使うためのエネルギーが足りないという状況になります。こう考えると先ほどヒートファクトリーをスタジアムを落としてしまっていたのが少し痛いかもしれないですね、はい、もしあればこのエネルギー1枚コストとして3枚ドローの動きはできたので、まあ、結果論ですけれど、まあ、そういったこともあったかもしれません。さあどうでしょう。そうですね、ここもし持ってれば使いに行きたいところなので、炸裂バーナーで、はい、ここは炸裂バーナー、やけど混乱ですね。点でコインになります。はい、やけどチェックで、はい、あ、やけどチェック合ってる、はい、裏で、はい、1枚、はい、やけどですね、はい、裏ならやけど治りません。あ、さあ伊藤慎太郎選手の場になっていくと、ここで伊藤選手側が、ウルトラビーストを倒してしまうとサイドの枚数的に相手がビーストリング使えない状態に持っていくので、はい、試合が大きく傾きます。ただし、ここでラグラージュを出して次ラグラージュが倒れてしまいますと、ダブル無色エネルギー、はい、次倒すプランがなかなか立てにくいので、まあ、順番が結構大事かもしれませんね。さあネットボールは草タイプのエネルギーもしくは種ポケモンを持ってくることができます、はい、今回は草の種ポケモン、モクロを選択、はい、出すかもしれませんし、デッキを単純に圧縮しただけかもしれません。ラグラージュはエースでありつつパワードローする本当に重要な役割なので、はい、どのタイミングで出すかというのがそうです、ね、本当に大事な、ポイントになってくるかなと思います。要注目ですね、はい、結構宇津木博士うまくトラッシュしていって いい感じに今は使わないカードをトラッシュしながら引いていくという動きがしっかりできている印象があります。さああとは超ブーストエネルギーの発動条件が2進化3匹ですけれど、モクロがまだちょっと動いてない。ジュナイパー、お、ジュナイパー1匹目来ました。さあこれはもうサイドレース2連続ジュナイパー行きました、はい、サイドレース的にもリードできるということで、ズガドーンの弱点のジュナイパーを出してもいいだろうというプランのもと来ましたね、はい、これによってこのターン、フェザーアロー2回打って40ダメージ、さらに次もう1回回ってきた時にフェザーアローで80ダメージをコントロールしながら、ズガドン1匹でもう1匹を倒していくというプランを立てばいいので。なるほど。おっとカプテテフ GX にハチマキをつけましたね、はい、なので次のターン帰ってきた時のエース枠にするのか、もしくは単純にもうアローラ球根を持ってきません、はい、さあここ持ってこないとカウンターゲインがついているので、はい、していないのか、まあ、ここででも、はい、ズガドンを倒しに行くプランですかね、はい、そうですね、まあ、ここ小樽ハチマキつけたのは白野で引き直しした時の山を少しでも圧縮するという意味でしょうか、はい、間違えた、あまた間違えた、間違えた、何かを間違えたらしいです、はいはい、6枚もし来たら聞いてみたいところですが、さあまあどちら勝つか分かりません、はい、さあ6枚引いて逃げます、はい、ここはそうですね、逃げて混乱をさあ行きました、混乱やけど解除しつ つ, しつ, つ、ここで超ブーストエネルギーがついたラグラージで倒しに行く、間違えた、間違えたやばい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 ぞ、トラッシュ見ます。ただフェザーアローが残ってるのでやばいぞやばいぞや、あーでもそうすればいいのか、でもそれそうなったらまずいな、どうするどうする、ちょっと混乱しようですね、はい、さあフェザーアローをどこに置くか、そうですね、
さあフェザーローをどこに置くかというところで少し迷っているようです、はい、ただここで倒してしまえばビーストリングはもう打てなくなってしまうのでかなり選択肢を狭めることはできますね。フェザーロー2回、はい、ここはカープギで GX に乗っけてきましたね、はい、相手の GX ポケモンの中で今いる中で一番 HP が少いのでさあ残りサイドこれで2枚です。さあこれもビーストリング打てないので厳しいですね、はい、どうエネルギーを加速していくのかっていうのが難しいところですけれども、はい、さあここはこだわりハチマキをつけてダート自転車、はい、藤倉選手からするとこの番にラグラージを倒す手段は、はい、パッと見厳しそう、カプリテフ GX でダブル食エネルギーつければっていう感じですかね、はい、その代わりダメ感が乗ってるからちょっとどうかっていうところですかね、はい、チャージアップ、はい、さあチャージアップエネルギー付け替え、はい、ああ、おお、エネルギー付け替えがありました、はい、このエネルギー付け替えこれは強いですね、はい、はい、これはちょっと予想外の動きとしてこれでラグラージは倒せますが、しかしラグラージは非 GX ポケモンなのでこれでもまだサイド3ということで、そうですね、ラグラージの強さが光りますね、はい、はい、さあ今度の腹は GX 使用後なので7枚引くことができるということでいっぱい引けますね、はい、白のよりも多く引けると。さああとは次伊藤選手側が誰でどこを攻撃しに行くのかっていうのがちょっと気になりますかね。そうですね、ラグラージ以外ですと、はい、メインとなる大ダメージを与えられるポケモンがちょっと減るという感じですね。カフテテフ GX が HP170、はい、170で今40食らってて残り130、フェザーローを打って、残り90まで90まで減らせると、キューコン GX の技が70ダメージなので、はいはい、ちょっと届かないけれど、まあ、ジュナイパーで調整をさらに次の番で減らしていくこともできますかね、はい、さあここで残りサイドが3になったのでアーゴ4が今行きますけど、そう、はい、やばいな、ちょ160出る状況ですね。ちょっと考えます、はい、さあこのアーゴ4は自分のサイドの枚数が3枚の時に160ダメージが出るポケモンです。これで次ターニングポイントダブル無色があれば、テテフエナジードライブが70とフェザーローなんでちょっと厳しいですかね、はい、まあ、サイド3枚なのでこの番プラス次の番で倒しに行くっていうプランかもしれませんけれども、そうですね、1枚アセロラとかが入ってると若干しんどいかもしれませんね、はい、ネストボール、さあネストボール使って種ポケモンをベンチに出していきます。おっとヨーギラスが入ってますね、ましたね、相手のゾロアク GX を見られるポケモンで す, そうです、ね、ダメ感を置くポケモンがたくさん入っているので、まあ、ジュナイパー GX とかアルワキューコン GX と相性がいいポケモンですね、相性いいですね、はい、30ダメージ以上のダメ感乗っている場合にキゾエグルで威力が上がるという非常に面白いことですね、はい、今回結構ゾロアク GX 多いので、まあ、そういうポケモンに対して弱点がつけるポケモンとして、はい、ヨーギラス非常に優秀なポケモンですね。さあシロナを使っていきました。いやかなりこう凝ってるというか多彩なデッキですね、伊藤選手。そうですね、はい、ヨギラスは相手がアクタイプじゃなくても結構非ポケモン GX として使いつつダメ感乗ってる相手に対してプレッシャーかけられますのでいいポケモンだと思います。はい、フェザーロー2回、ここはフェザーロー確認の風で前が70ダメージの後ろベベノムに30ダメージで、おー、はい、うまいですね、これベベノムを倒しつつアゴンジェクスにダメ感を乗せたということで、さあ残りサイドはこれで1枚と、はい、パッと見藤倉選手のデッキは複数取りできるようなポケモンがいなさそうなデッキに見えるので、はい、厳しいですね、ここしのぎつつっていうことを考えないといけないので、ただ今サイド3なのでアーゴ4が一応攻撃力上がるタイミングに入ってるんですかね。
そうですね、アゴヤマは上がりません、はい、ただその後にヨーギラスがいるのでヨーギラスプラスジュナイパーでカープリンテックは結構圏内に入ってたりします、ね、そうですね、まあ、あとはダブル無色がどれだけあるかというところですかね。そうですね、レスキュータンカ、はい、ここはレスキュータンカでストラッシュにあるポケモン1匹を加えていく効果を選択、はい、ズガドンジェクスを選んで出 す,、はい、出すかどうか出しました、はい、このエネギー1枚つけるグズマでカプテテフ GX 呼び出して、はい、ここはアーゴヨンを前に出す、はい、さあコードラチマキついていれば190出ます。ついてますかね、ついてない、ついてますね、ついてますね、はい、はい、これでタンニングポイント、はい、はい、190しっかり取っていく、残りサイド1枚対1枚、さあ佳境です。フェザーロー2回、さあフェザーロー2回をズガドーンに置いてグズマ、グズマありました、ズガドン呼び出して、相手にダメ感が3個以上乗っていれば80ダメージが出ます、はい、思わず思わず、はい、喜び終わりましたのでこれで確認転がってしまいました、伊藤慎太郎選手の勝ちで、はい、80ダメージ与えて倒して勝利です、はい、ありがとうございます。いや、危なかった。さあ伊藤慎太郎選手これで9戦中8勝1敗、まあ、これが6択目だったのでおそらく勝ち上がり確定かなと思います。はい、大きかったのは、ビーストリングが打てるチャンスがあったターンが一旦だったんですけれども、はい、その時の手札、白なりフレッシュした6枚その中にビーストリングが一度も来なかったので、はい、先手の選手側が、まあ、エネルギー加速できなかったというのが非常に、まあ、試合の命運を分けた一点にな、まあ、一旦になったかなと思います。なるほど、いやでも面白いデッキでしたね、とても。いやラグラージは出た当初非常に強いと言われてはいたんですけれども、はい、に進化してまで使うかとかっていう意見がいろいろあって、まあ、結局使われないカードだったんですけど、まあ、ドロワーク GX でいっかって話もありましたよ ね、 そうですね。しかしここに来て、まあ、うまい使い方をねしっかりやってこのデッキで7勝1敗8勝1敗、いや、はい、強いですね。やっぱ草系の絶景を主軸にすると、はい、あの炎が辛くなるというところに対しての回答を、まあ、ラグラージにしてたということで、はい、まあ、素晴らしいな、まあ、ラグラージが本当にあのドローをサポートするだけではなく、まあ、きっちり倒しに行き自分がやられてもサイド1枚しか取られないというところで、はい、まあ、サポート攻撃守りすべての面において、まあ、圧倒的存在感を示した、まあ、1試合だったのかなというふうに感じました。なるほど、まあ、超ブーストエネルギーもしっかり決めに行ってすごかったですね。そうですね、はい、さあというわけで、はい、伊藤慎太郎選手ですね、はいはい、もうもはや公式大会の準レギュラー的なポジションになっちゃいますけど、よろしくお願いします、はいはい、まずは勝利おめでとうございます。ありがとうございます。はい、はい、私ですね、はいはい、まずはじゃあ感想から聞かせてもらってもいいですか、はい、今の試合振り返って、まあ、僕まず最初高校で、はい、スタートが目黒で、はい、対戦相手のデッキがズガドンアーゴ4だったんですけれども、はい、長引くと、ビーストリングをキープされてしまう試合なので、なるべく早い段階で2枚まで詰めなければならない勝負なになるんですよ。で、まあ、なんとかラグラージが山にあることが分かって、その超ブーストエネルギーが張れたので、そのハイドロポンプのダメージが80じゃなくて100で殴れるようになったので、まあ、弱点をつくことで200で一発で倒せるところに持っていけて、まあ、なんとかギリギリって感じでした。まあ、途中すごいミスたくさんして、はい、だいぶちょっとメンタルに来たんですけど、はい、まあ、なんとか勝ちました。まあ、差し支えないという程度なんですでいいんですけれども、はい、ミスはその例えばシロナとパワードローの順を間違ったとか、なんか見ててはよく分からなかったんですけれども、こうした方がいいなってこっちから見た限りではあんまり感じなかったんですけれども、はい、そうですね、うん、1回目のミス、あの少し小さなミスなんですけれども、うん、パワードローと、アローラ巨光に進化して特性不思議な導きのどっちから使うかっていうもので、パワードローからすることでその特性の不思議な導きで持っていきたいカードを引けるかもしれない可能性があったので、巨光から進化するのは、まあ、明確にミス、はい、僕のミスで、はい、ちょっと、まあ、それで、まあ、影響が出たかは分からないですけれども、まあ、そこがミス でもう1個ミスがあって、どこだっけすいません、ちょっと9戦目だったので、はい、ちょっとあんまり中盤から後半くらいでシロナ打った後とかに言ってたような気がしますね。なんとなく思い出しました、はい、すいません、僕カプテレフ GX にこだわりハチマキをつけて、シロナを打ったんですけれども、はい、こだわりハチマキは、ヨーギラスにつけて、はい、最後に傷をえぐるで110ダメージで、はい、サイドを取るプラン
って考えていて、不思議な飴を2回使ってジュナイパーに乗ってシロナを打ったんですけれども、はい、そこで、この辺8番を張ってしまうと、うん、4足す、フェザーロが2回分あったじゃないですか、はい、フェザーロ4点で次のターンのフェザーロが4点で、80カクテルフに入るんですけれども、はい、それだと、傷をえぐるで80しか入らなくて、はい、10足りないので、はい、古代8巻は絶対に残しておかなければならないパーツだったんですよ。でも古代8巻張っちゃって、はい、そうすると、まあ、少なくとも2ターンのプランゆっくり喋れ、はい、すいませんゆっくり喋れ大丈夫です、大丈夫です、古代八巻を張っちゃうと、次のターンにも勝てないので、はい、2ターン対戦相手にパスをしなければならなくなってしまう、はい、そうすると、あのズカドアゴヨンというデッキはやっぱり、青天井っていうダメージ、うん、いくらでもダメージが出るデッキなので、はい、その特にジュナイパー GX を立ててしまったので、はい、ジュナイパー GX と、前のアローラ球根 GX が倒されてしまって、逆転負けがある。だいぶ優勢に作れていてサイドを2枚まで詰めることが、はい、さっき話した流れの前半のプレイがうまくできたので、はい、うん、その後半拾われてしまうプレイをしてしまったので、はい、まあ、だいぶまずかったなと反省しています。すいません、はい、まあ、はい、うまくカードが来たりするともう一旦早く詰めれたかもしれない中で、まあ、うまくアローラ球根でサイド1にしつつダメージをばらまいていってので最後詰めに行ったっていう形でしたね。そうですね、はい、でもまあ結果的にはそのズラドーン GX を倒したので、はい、まあ、あの1枚はあまり影響はなかったんですけれども、はい、まあ、あの1枚を取ることで対戦相手のアーゴ4が前に出にくくなる、うん、エナジードライブで、リーチがかかっている状態になるので、はい、エナジードライブを倒さなければならない状況を、はい、圧力をかけることができて、うん、エナジードライブをグズマしなければならない状態になってヨーディダスが守れるという考えで、はい、まあ、ああいうプレイになりました。なるほど。今日ちなみに超ブーストエネルギーですとか、はい、ラグラーチが入っていたりとかなりこう独創的なデッキだったと思いましたけれども、はい、結構どういう意図でラグラーチを採用したりとかしたんですか？そうですね、まあ、今のポケモンカード特にサンムーン以降のポケモンカードは、少し、XY の時代に比べて、サポーター、うん、サポートか、はい、今はサポートのカードのパワーが少し落とされているゲームで、ボードにそのドローできるポケモン、うん、ゾラーク GX の取引や、ラグラージのパワードロ ー, ー, ドロー、はい、といった、まあ、ドローのカードを置きたくて最初ゾラーク GX を入れていたんですけれども、はい、ゾラーク GX ってやっぱり格闘弱点なので、はい、今多いルガルガンゾロアークとかに爪で切り裂くで逆にサイドを詰められてしまう、はい、詰められてしまうと最後にカプテレフが倒されて負けとなってしまう試合が多くて、そのサイドを詰められないようにラグラージを立てる。でラグラージを取られてもサイドは1枚だからうまく詰められないことでゲームの時間を少しロングにできる。そうするとジュナイパー GX のフェザーローが生きてくる。なるほど。できるなと思って、はい、まあ、採用はラグラージになりました。ボードにドローが置いてないと、まあ、やっぱりゾラークルガルガンに入っているジャッジマンとかに対してやっぱり少し弱くなってしまうので、その爪の段階で置ければなという。で、なおかつ炎タイプのデッキに対して、はい、まあ、さっきみたいに殴りに行くことが戦いに行くことができる。で、まあ、例えばズガドンアンゴヨンなんですけれども、はい、ラグラジ HP が160あって、はい、そうです 4N 要求できるので、はい、そのボードからエネルギーが飛びやすい。で、グズマとかのアクションをされにくくなるので、まあ使いましたね。ちょっとまとめが下手くそです。いやすごかったです。僕らも最初マッチアップを見たときに、はい、あ、これは弱点疲れてやばいんじゃないかと思ったんですけれど、モクロも燃やされると思って見たんですけれども、はい、そこからラグラージが、はいはい、別ラゴ3機は救いに来ましたね、はいはい。まあ、正直な話をしてしまうと、うん、僕はあと炎タイプ軸のデッキは、はい、割と諦め気味で、はい、今日来たんですけれども、はい、3回当たってしまって、あで、まあ、1戦目がマグカルゴ GX が軸のデッキで、まあ、負けてしまってなので、はい、まあ、なんとか8連勝して8勝1敗までは持ってきたんですけれども、はい、まあ、オポネント次第なので、まあ、僕は残らないかもしれない。あ、まあ、そうですね、8勝1敗の中ではオポネント少し苦しいポジションにはありますが、まあ、それでも最後勝ち切ったのはすごいですね。はい、ありがとうございます。今日、はい、その給水してみて、はい、思ったよりこいつが多かったとかこいつ思ったより少なかったなみたいな、まあ、個人的な感覚でもいいんですけれども、まあ、そのデッキタイプ的に、はいはい、まあ、こういうのが周りで見て多かったなとか、いや、これ思ったより少なかったなとかってあったりしました？そうですね、
ロストマーチの出来がまあ一番多いかなと事前に予想されていたと思うんですけれども、まあ僕たちの予想の中でもまあ想像通りぐらいの量っていうんですか、想像通りぐらいの割合で存在していて、まあルガルガンゾロアークというデッキもまあ多いだろうなという想定で、まあその通り多くて、その次に来たデッキがいろいろなデッキが多くて、結構難しかった。うまく作るのは難しかったですね。結構割と分析とかされました今回。今回はだいぶ世界大会から考えたんですけど、まああまりしっかりとデッキが作れたかどうかの自信はないですけれども、まあ今回はこのデッキに絞って、その中で8連勝ですもんね。もう本当にすごいなと思います。お見事です。はい、まあ本当16人って本当極めて少ないもんなので、まあ勝ち上がったらぜひ。そうですね、この後も楽しみですけれども、18人ぐらい8勝1敗まででいるらしいですね。僕1戦目負けからなので、まあだいぶオポネント低めで、17位8位かな、17位8位だったら悲しいな。まあそこが確かに、まあ、結構8勝1敗多かったんですね。まあ1敗から8連勝する人他あんまいなさそうですからね。まあ、1回京都大会でその7勝2敗で拾ってもらえてしまっているので、まあまあまあ落ちてもしょうがないかなと思います。まあ今回は落ちたと思ってプレイしていたので、まああの時は逆に7人から救われて優勝まで行きましたね。そうですね、7勝2敗でオポネント上位2人だけという状況の中でなんとか上げてもらってしまって、本当にまあ運が良くてそこからなんとか出てる、もう順位出てるのかな、17位って流れていた。不穏なコメントがありましたが、まあ分からないですね。分からないです、じゃあこの辺りにしますかね。まあ、少なくても最後素晴らしい対戦をしてくれたということで、本当にありがとうございました。ありがとうございました。失礼します。応援ありがとうございました。ありがとうございます。伊藤選手は世界大会から帰ってきてから準備をしたということだったので、非常に準備期間が短い中から、練習をしてきたと。しかも今日もこのデッキを3回踏んだ中での勝ってきているので、いやあの正直すごいですね、まあ、あのマッチアップラグラージというごまかし枠あるんですけど、基本的にはやっぱ苦しいと思います。まあ、その中でしっかり勝ったということと、まあ、残りの試合も1回負けはしましたが他全部勝ってたっていうのはさすがだなって、あとまあミスした内容を聞いてみては確かになと思ったんですけども、あの鉢巻きをつけて白菜を打った瞬間にそれがまあデッキ他の中身を知らないっていうのもあるんですけども、まあミスにつながってるっていうことを直感というかまあ即座に気づけるっていうのがすごいですね。私もよくこだわり鉢巻きつける位置間違ってあそこじゃなかったとかまだ残しておかなきゃ残しておかなきゃダメだったってあるんですけども、やっぱり白菜を打つ前ってどうしてもつけたくなっちゃうんですよね。まあそこがあのまあ難しいところでもあり面白いところかなっていうのをまあ今回改めて感じましたね。特にダメー感を調整できる系のデッキって結構幅が広いから難しいですよね。難しいですね。いろんなパターンがありそうですし、っていう感じでした。というわけで、9戦が終わりましたのでこの後集計ですかね、